ですが。占いの結果は、まあ、いいかい？そうですね。ほう。はい。神龍様。はい。
ロイ、わかった。いいかや、ええ。ルキア、あなたとなら。任せて。ベレト、行こう。任せろ。シグレド。ああ、エイリーク殿。守ります。エイリーク、光栄です。シグルド殿、任せてくれ。リーフ、望むところだ。チキ、うん、行こう。カムイ殿、行きますよ。セリカ、もちろんよ。はい。
食事での体型管理は大切ですよね。どうしたら喜んでもらえるかな。えい、太る料理になっちゃったかも。うまい、ホッとする味だ。おいしい、また作って。さっきの食事を。会った頃の俺はもういない。私はミカヤ、よろしくね。私の名前入れ直しね。有意義であった、感謝。遠慮なく打ち込んでくれ。努力と根性見せちゃおうかな。こいつ、今日はこっちの方が可愛かったみたい。有意義であった、感謝。であった頃の俺はもういない。強そうですな、怖いですな。本気を出させたわ。乾杯ですな。有意義であった、感謝。ディアマントだ、参るぞ。僕はロイだよ、よろしく。やっ、フッカーッ、ハッ。もっと腕を磨かなきゃ。手合わせ感謝する。ロイ、我が国に託されし指輪の紋章師、その力頼りにしているぞ。任せてくれ、ずっと君の力になりたかった。平和のために共に力を尽くそう、ディアマンド。このモーブがお相手を。カムイと申します。いざ。ダメです。
悔しいです。有意義であった。感謝。カムイ殿はご自分で進むべき道を選んだと聞きます。俺は自分の信仰を自分で選ぶことはできなかった。ですが、そのおかげで今のモーブさんがいます。他の道を行けばベイルさんとも出会えなかったかも。私は邪竜の子。それでも私と仲良くしてくれる？もちろんだよ。ベールとお友達になりたいもん。あなたのこといっぱい知りたい。騎士は祭壇へと足を踏み入れた。祭壇に横たわる当て人の寝息に変化は見られない。そこで騎士は派手に転倒し、当て人の眠りを妨げなんてことはできないわね。騎士は無難に声をかけ、神竜を目覚めへと誘った。おはようございます。ご気分はいかがでしょうか。よくお越しくださいました。
またお待ちしています。そうだな。どれにするんだ？そこに投げてみるか？どうだな。続けるか。また来るといい。戦闘が終わると手持ち無沙汰になるな。歩き回っているだけでは暇ではないか。いや、こうしているのは嫌いじゃない。新しい発見や出会いが起こることもあるからな。モブ、あなたの好みを教えてもらえませんか？なぜそのようなことを？感謝の気持ちを込めて贈り物がしたいからですよ。神竜殿が俺に感謝？思い当たる節がありません。何かの間違いではないですか？モーブはデイルの騎士なのでしょう。デイルはあなたがいたから今まで生きてこられたのだと思います。唯一の兄弟として、そのことに感謝せずにはいられませんから。私はまだあなたの好みを知らないので、教えてくれませんか？なるほど、そういうことであれば
お気持ちだけ受け取りたいと思います。気持ちだけですか？デイル様に尽くしてきたことを評価されるのは嬉しいです。しかし俺はもともと神竜殿の敵、お礼をいただくような善人ではありません。それではこれにて。モーブ、デイル、じっと見つめてどうしたんですか？本当にもう体は大丈夫なんだよね？はい、異形兵から復活したのは不思議な気分ですが、今はすっかり元気です。デイルが力を貸してくれたおかげですよ。よかった。あのね、それから今までのことずっときちんと謝りたかったの。たくさん人を死なせてしまったのは私のせい。私が弱くて自分に負けたせいで許されないけど、どうか謝らせて。本当にごめんなさい。レイルが気に病むことはありません。全ては邪竜の洗脳の仕業。あなたは自分の力で邪竜の洗脳を解きました。それは本当にすごいことなんですよ。ありがとう。私もっと強くなるわ。あの日言ったように世界を救う竜になりたい。この夢が叶うように頑張るから。私のこと見ていてくれる？もちろんですよ。私はお兄ちゃんなんですからね。今まで近くにいられなかった分、できることがあれば手伝います。兄弟として一緒に頑張りましょう。ミスティラ王女、僕に何か用かい？さてはアルフレッド王子、これから美味しいもの食べに行くつもりでしょう？いや、これから鍛錬を始めようとしていたんだ。そうなの？じゃあなんであんなにニコニコしてたの？それは僕が鍛錬を好きだからだよ。ふーん、そういうことだったのね。勘違いしちゃった。美味しいもの食べるんだったら私もお呼ばれしようと思ったのに。それは悪いことをしたね。鍛錬は鍛錬で構わないわ。私もついていくね。一緒に鍛錬してくれるのかい？うん。で、鍛錬が終わったらご褒美に私に何か美味しいものをご馳走して。なるほどね、それが目当てということか。構わないよ。ソルム王国の第一王女とは一度ゆっくり話してみたかったからね。難しい話はなしね。せっかくのお食事会なんだから。わかっているよ、ミスティラ王女。明るく楽しく幸せな話をしようじゃないか。ねえ、アルフレッド王子、あなたは分かっているのかしら？アイビー王女、いきなりどうしたんだい？あなた、一度目は迷子の私を案内してくれた。二度目は心安らかに眠れる方法を教えてくれた。つまり不本意だけれど、私はあなたに世話になってばかりなのよ。それの何がダメなんだい？ダメに決まってるじゃない。イルシオン王国の第一王女として助けられてばかりなのは許せないわ。だからほら、何か困っていることはないの？つまり今度はアイビー王女が僕のことを助けてくれるということかい？借りを返す、助
ただそれだけのことよ。でも悪いね、今は特に何も困ってないんだ。何をする、私に助けさせないつもり？そんなの許さないわ。早く何か困りなさいよ。その申し出に困っているけれどね。でもこういうのは別に返さなくてもいいのではないかな。僕らはもう仲間なのだから。困っていたら当たり前に手を差し伸べる。借りがあるとかそういう間柄ではもうないよ。本当に簡単に人を信用するのね。甘い人だわあなたは。そうだね、それが悪いことだと思っていないから。仕方ないから私もそんなあなたに影響されてあげるわ。あなたのことは信用する。ありがとう、嬉しいよアイビー王女。私も信用できる人間が増えて嬉しいわ。いつか女王となった時、王となったあなたが信用に足るのは救いだもの。ありがとうアルフレッド王子。モーブ、これはアイビー殿、どうかされましたか？少し話をしたいと思ったの。あなたと私は似た境遇だから。似た境遇、ああ、なるほど。俺もアイビー殿も元は敵として仲間の前に立っていた、そういうことですね。ええ、モーブ、ここは新たな居場所となったかしら。どうでしょうね、俺を受け入れてくれる人も多いですが、そうではない人もいるでしょうし、俺がいくらこの場所に居心地の良さを感じたとしても、それは俺の独りよがりに過ぎませんから。そうですが、俺はここを離れる気はありません。皆に受け入れてもらうためなら努力は惜しまないつもりです。皆に認められて初めてここが本当の居場所となる気がしますから。あなたの考え承知したわ。少なくとも私はあなたを受け入れる。同じ境遇、同じ悩みを持った者として。ありがとうございますアイビー殿。オルテンシア王女、暇なら俺とお茶でもしない？フォガート王子、いくら私が美人だからってイルシオン王国第二王女を口説こうとは勇気あるわね。別に口説くとは言ってないよ、ちょっと話でもしたいなって思っただけで。どうだか、あなたが遊び人だってことはイルシオン王国でも話題になってるんだから。俺のことがイルシオンで話題になってるんだ、嬉しいな。あまり喜ぶようなことじゃないと思うけど。そんなことどうでもいいから、国同士の交流も兼ねてお茶しようよ。お断りよ、お姉様の仕事の手伝いとかやることがたくさんあるんだから。あなただって王子なんだから仕事は山ほどあるんじゃないの？ソルム王国は女王制だからね、国を継ぐのは俺じゃなくて姉さんなんだよ。呆れた、それで遊び歩いてるってこと？治安を守るために町を見回ってると言ってほしいな。そんなこと言って手のいい言い訳にしか聞こえないわ。あなたも少しはミスティラ王女の手助けをして楽させてあげた方がいいわよ。オルテンシア王女は釣れないな。まあいいや、気が変わったら声をかけてよ。俺はいつもこの辺りにいるからさ。デイル様、見つけましたよ。見つけましたって私を探していたの？そうです、そのご様子だと自覚されていないようですが、お一人で街を歩かれるのはと
とても危険です。危険？どうして？この町にいるのはみんないい人よ。そうは言っても、俺たちがしたことを考えたら仕返しをしようとする人がいるかもしれません。その時は謝るしかないよ。だってそれだけのことをしたんだから。謝っても済まなければどうするのですか？もしベイル様の身に何かあったら。私は子供じゃないんだよ。自分で何とかするよ。だからもうついてこないでね。待ってください。私は一人でやりたいことがあるの。言ってしまわれた。ベイル様はご自身の状況が分かっておられるのだろうか。あ、モーブだ。ロサードか。ねえモーブ、なんかいつも難しい顔してるよね。自分ではそんな辛酸はないのだがな。だって俺の可愛い顔を見てもブスーっとしてるし。そう言われても困る。俺は娯楽などを知らずに生きてきた。だから可愛いというものがわからない。それだそれだよモーブ。なんだ。可愛いを知らないからブスーっとしてるんだよ。そんなんじゃ人生楽しくないから、俺が可愛いとは何か教えてあげるよ。本当に必要なことなのか。当然、何よりも最優先だよ。可愛いを知らない人生なんて。例えば激辛鍋から激辛を抜いたようなものなんだよ。それは味気ないな。ならばここは教えを請うとしよう。任せといて。モーブにとびっきりの可愛いを教えてあげるよ。なんだか懐かしい景色だ。ここはアリティア城にとても似ているよ。アリティア城、マルスの世界にあったお城ですか？ああ、僕が生まれ育った場所だ。敵に奪われ、仲間たちと一緒に奪還したんだ。マルスは一度故郷を失ったんですね。相手は暗黒竜メディウス率いるドルーア帝国と、それに味方する同盟国だった。城が攻撃されて、僕は騎士たちに守られて脱出した。だけど中には命を落とした兵士も。まだ子供だったとはいえ、あの時は己の無力さを思い知ったよ。それからタリスの王女シーダや傭兵のオグマといった心強い仲間たちと出会って祖国を取り戻したんだ。
こう思うんだ。人は僕を英雄だと言うけれど、本当の英雄は僕を支えてくれたみんなの方だ。だから僕は僕を信じてくれる人のために戦いたい。彼らに希望をもたらしたいと願っているんだ。その気持ちわかる気がします。私にも仲間と一緒に見たい景色が、未来があります。そのために旅を続けてきたのですから。そうだね。戦いを経て君は強くなった。無力さを嘆いていたあの日の君はもういない。そして支えてくれるたくさんの仲間がいる。君の命は君だけのものじゃない。私はここまでずっと生かされてきました。仲間に、それから大切な家族に。その思いがあるのなら君はきっとこの試練を乗り越えられる。試練？僕と戦ってくれ。それが君に与えられた試練だ。見事僕に勝てば僕たちの絆はさらに強くなる。今まで以上に僕の力を引き出せるようになるはずだ。わかりました。必ずあなたに勝ち、試練を乗り越えてみせます。君の前で恥ずかしい戦いはできないな。全力で迎え撃たせてもらう。行きます。
嬉しいな。戦おう。仰せのままに。一緒にいるよ。迷いは捨てた。
配ない。恨むといい。承知です。時は戦果を上げられたか。次は仲良くしたいな。
ブレムエタニティ。紋章の導き。
全然平気。みんなのために共に行こう。悩むより行動だよね。守るべきもののため戦う。待ち望んでいたよ。
むより行動だよね。見事だ。君たちの思いを、力を感じることができた。君と戦っていた時、ある仲間の顔が浮かんできたよ。僕が戦争の最中に出会った、チキという名の神竜族の女の子の顔だ。神竜？マルスは、元の世界でも神竜と出会っていたんですね。あ、君と同じように、人のために戦った仲間だよ。チキはものすごい力を持っていてね、神殿で長い間眠りにつかされていたんだ。一人でとても寂しい思いをしていたんだろう。僕らと一緒にいたいと言ってくれた。僕のことをお兄ちゃんと呼んでくれた。人だとか竜だとかは関係なく、仲間だった。その子の気持ち、わかります。種族は関係ありません。人の痛みを知り、戦争を終わらせようと戦うマルスに親しみと絆を感じたんだと思います。ありがとう。僕も君に出会ってからずっと同じ気持ちだよ。マルス、私はあなたがいてくれたから強くなれた。感謝するのは私の方です。これからも一緒に歩んでいきましょう。私には仲間とあなたとたどり着きたい未来があるんです。共に歩もう。僕たちはずっと一緒だ。